フェスティバル2015へようこそ。これから海上自衛隊モンスター航空基地所属隊員によるミニフィークリーショーの展示を行います。私たちは千葉県柏市にあります海上自衛隊モンスター航空基地からやってまいりました。皆さんの中には海上自衛隊の B3C という飛行機が飛んでいる姿を目にしたことがある方もいらっしゃると思います。あの飛行機は一体何をするのだろう、何のために飛んでいるのだろうと思ったことはありませんか。海上自衛隊の B3C という飛行機は全国4カ所の海上自衛隊の航空基地に配備されており、警察官が街の中をパトロールするように B3C は毎日欠かすことなく日本を取り囲む海のパトロールをしています。また気温が50度もある東アフリカソマリア沖アデン湾で海賊対処活動を行っています。 B3C は日本の海と皆さんの生活を守る任務を担っています。それではこの B3C が担う任務を B3C に紹介してもらいましょう。ただいま入場してきましたのがミニ P3C です。ニックネームはミニ P です。このミニ P が所属する海上自衛隊下総航空基地は P3C の搭乗員を養成する基地で、全国に多くの優秀な搭乗員を送り出しています。周囲を海に囲まれた日本を護衛艦や海上保安庁の巡視船だけで守ることは大変難しいため、スピードの速い航空機が必要です。この P3C は敵の艦艇や海の中に潜んでいる潜水艦を探し出しやっつけることができる唯一の飛行機です。それでは機動展示を始めますが、その前に盛況なミニ P のメンバー紹介をいたします。ミニ P01 編隊長、大阪府大阪市出身、巡回員正田明。ミニ P02 沖縄県本部町出身、二等海曹中曽根誠。ミニ P03 千葉県印西市出身、二等海曹青柳優也。以上で紹介を終わります。どうぞ盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございました。それでは早速フライトを開始しましょう。まずはパイロットの後部、胴体上部にあります衝突防止灯を点灯します。アンチコリジョンライトスタンバイマーク。シモサグランのミニビーフライト、ミニビーフライト、シモサグラン、ごめん。ミニ B フライト、We consist of 3 ミニ B 01 and 02 and 03 スタート。ミニ B フライト、ロジャースタート。いよいよエンジンをスタートしましょう。ナンバー2エンジンスタンバイマーク。ナンバー1エンジンスタンバイマーク。ナンバー3エンジンスタンバイマーク。ナンバー4エンジンスタンバイマーク。エンジンがスタートしました。ランディングライトスタンバイマーク。シモサグランドミニピーフライトリクエストタクシー。ミニピーフライトスタイワンライナー隊員が細部にわたり制作しました。下総航空基地は海上自衛隊
航空機の整備を学ぶ場所でもあります。ミニピーフライト Wind 190.5 Runway 19 Clear to take off. Clear for take off. Mini P flight. いよいよテイクオフです。01から順にテイクオフします。航空基地をはじめ海上自衛隊の各基地、また陸上自衛隊土浦駐屯地でも展示し人気を集めています。続きまして朝方の編隊に移ります。この形は B3C が敵の艦艇に対してミサイル攻撃を行うときに組むことがあります。 B3C のパイロットはいつでも編隊を組めるように訓練をしています。一度編隊解散、ブレイクフォーメーションをします。ブレイクスタンバイ、マーク。続いて短期で3つの円を描きます。潜入してきたようです。普段は子供たちに人気の潜水艦ですが、今回は子役に消してもらいます。潜水艦を操縦しますのは栃木県足利市出身無党海藻石川達也です。盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございました。なお、この潜水艦も下下航空基地の隊員が手作りで製作しました。どうやらこの怪しい潜水艦は海の中に潜って姿を隠し、日本に物資を運ぶタンカーや物船を魚雷で攻撃し進めているようです。日本に住んでいる皆さんの生活を守るためにも、いち早くこの潜水艦をやっつけなくてはなりません。司令部より命令が入りました。司令部よりミニピーへ。日本の近海に怪しい潜水艦が潜んでいる模様。その潜水艦は日本に物資を運ぶ船を攻撃しようとしている。発見次第撃破せよ。了解ミニピー、直ちに発進する。
水艦コンタクト。ゼロツーが潜水艦を発見したようです。ミニピーは潜水艦を見つけたら決して逃がしません。そして潜水艦を攻撃するためのドライブ操作しています。まもなくゼロツーは潜水艦に弱い攻撃を実施します。アタックスタンバイ、ナーバーク。魚雷が発射されました。潜水艦は魚雷から逃げようと必死です。ミニピーは見事潜水艦をやっつけました。ミニピーの活躍で、スライダー